今回60代の方でもお腹周りが引き締まると有名な立ち腹筋の応用編を紹介します。腹筋しようと思っても首が痛い、お腹が弱くて起き上がれない、だけどお腹周りを引き締めたい、こういった方にはぴったりな腹筋方法です。立って一緒にひねるだけなのに体幹が鍛えられてお腹が細くなり、体を引き伸ばすことで姿勢が良くなり、お腹周りの血流が良くなって老廃物がドバドバ流れて、体をひねることでくびれが作れて反り腰が治り、腰痛改善、下腹ポッコリにもぴったりです。メジャーがある人はやる前とやった後測ってコメントで教えてね。まずは手を合わせた状態で上に持ち上げて引っ張りましょう。できるだけ手を遠くに伸ばしてみて、ニコニコしながらやれば辛くない。息を吐きながらお腹をどんどん引っ込めてみて、ぐーっと体引き伸ばしたらお腹の前も横もしっかり伸びるよね。できれば息を長く吐いてみて、ふー、あと少し、その調子、手をもっと伸ばしてみて、はい、OK。 今度は手をね、横に開いたら体をひねっていきましょう。この時にポイントは息を吐きながらひねる、真ん中です、ふー、吸って、できるだけ吸うのは一瞬、吐くのは長く、お腹を引っ込めたままで体をひねるとお腹がねじれる感覚あると思います。ゆっくりね、ニコニコ楽しくやっていきましょう。よし、あと少しよ、よし、 OK。 じゃあ今度は気をつけした状態から交互に手を下に伸ばしながら息吐くよ、ふーふーって感じ、息をしっかりふーっと吐いてお腹引っ込めてね、お腹出ないように、その調子、ふー、息を吐いて、ふー、お腹の横をしっかり伸ばすとくびれが作れるよ。一回でも変わるからね、効果いっぱい出していこう。しっかりね、口はいいにしてニコニコしながらやっていこう。よし、 OK。 よし、と今度はね、片足を持ち上げて息を吐く、下ろして吸って息を吐く、これを繰り返していこう。足上げたらふーん、お腹引っ込める、ふーん、足を上げるとね、腰が丸くなるから自然と腹筋に力が入りやすい、そして反り腰解消にぴったりです。ふー、その調子、ベリーグッド、いい感じでできてるよ。そうそうそう、リズムよくね、お腹引っ込めながら足抱えて、ふー、息忘れないように、ふー、 OK。 じゃあ今度は足開きましょう。こっから体を横に大きく動かして腹斜筋伸ばしてくびれ作っていこう。ふー、大きく動かして、この時にね、腰がね、横にずれないように、腰から上だけをね、動かすイメージでお腹の横伸ばしていこう。息吐いてね、この調子、ベリーグッド、いい感じできてるよ。そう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 、このままいったら最後までいける、大丈夫、ウエスト細くなるよ、メタボからも脱出だ、よし、 OK。 じゃあ今度はね、こっから普通に足踏みしながら1回ずつ息を吐いて、ふふふ、こういうイメージいくよ。できるだけね、高く上げてみて、そしたら下腹の腹筋使えるから、下腹がへこむとね、反り腰が治ってお腹周りがシュッとしてくるよ。高く、そうそう、その調子、ちょっとバランス崩れてもいいよ、とにかく高く上げる。ちょっと余裕があったらね、少し体前回前にかがんでみて、お腹をしっかり引っ込めて、その調子、よし、 OK。 じゃあ今度は
手を横に開いて腰振りながら手は反対に振る。さあウエストガンガンくびれるよ。これいくよ。プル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 、そうそう、その調子。ニコニコしながら息長く吐いて、そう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 、これ立ち腹筋、これ最強だからね。これ腹筋効果がやばいよ。1秒に3回ぐらい腹筋してるから、もう30秒やったら90回、腹筋90回やるってすごくない？ちょっとこのまま行こう。頑張ってニコニコしながらその調子に。よし、 OK。 今のが最強のお腹に効くから、これをあと2回やっていくよ。2回やったら何回だと思う？240回。違った、270回だった。いくよ。そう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 、慣れてきたらちょっと早くやってみて、そしたらさらに腹筋効果があるよ。あ、釣りそう。その調子、ニコニコ。息止めたらしんどくなるよ。息吐きながら、ふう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 。そうそうそう、これはね、もう何年代どんな人でも、男性も女性もこれお腹引き締まるからね、ガンガンやっていこう。おー、あーし、オッケー。ちょっと肩回しといてね。これ手上げたままだから肩だるくなるからね。よっしゃ、あともう一回だからね、頑張ってみよう。もう一回やったら違う目に行くよ。さあ行くよ。プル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 、そうそうそう、その調子。あ、結構みんな早いよそれ。すごいすごい。おお、プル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 、振って振って振って。おお、どんどん引き締まるよ。うおうお、肩がだるいけど頑張って、そうそうそう、よく頑張ってる。その調子、いけるよいけるよ、そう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 。あー、お腹効いてる、めちゃくちゃお腹効いてる。よっしゃ、オッケー。よっしゃ、深呼吸して、ちょっと肩がだるくなったらね、肩ちょっと揉んでみてね。よっしゃ、いくよ。今度は手を合わせる、横にこのまま、この体を横にひねる、体を横にひねりながら腹筋しっかりねじって、腹筋の深層部やっていくよ。その調子、バッチリバッチリできてる、フォームバッチリ。あとは息ね、忘れように息をね。よし、ベリーグッド。よっしゃ、もう一回背伸びしていくよ。今度は気をつけから手を後ろに振って、バンザーイバンザーイバンザイの時に息吐いてね。いくよ。ふー、そう、しっかり振り上げて、ふーふー、たるんだお腹引き伸ばして、高く下腹ぽっこりのね、内臓の芋持ち上げていこう。その調子、その調子、最後まで絶対いけるよそれ。もう5センチぐらい引き締まってるからね。ふう、あーし、オッケー。最後ツイスト、肘と膝をふう斜めに、ふうふう、そうそう、息吐きながらこの調子でいくよ。よっしゃ、行ってみよう。ふぅふぅ、そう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 、肘膝たまんくってもオッケー、バッチリ。それでお腹をしっかりね、引っ込めて息吐けば、バッチリバッチリ、それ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 よ、バッチリできとるよ。よし、その調子であとちょっと終わるよ。つらいくない、つらくない、ニコニコしてよ最後まで。つらい時ほどニコニコしてね。いやー、あっしゃー、最後までできたみんな、マジですげーよー、ナイスタッツ。メジャーでね、ウエスト測りながら続けてみて、もう普通の辛い腹筋するよりこっちの方が腹横筋鍛えられて引き締まるから、お腹周り気になる場合はこれ、グッドボタンとコメントで教えて。もう一本ぐらい頑張れそうだよっていう人は、おすすめの動画か関連の動画、どっちか一本頑張ってみて。